毎度おなじみルテのチャンネル旅の道草サイタリです。横須賀です。普段はイージス艦か護衛艦出雲が係留されている岸壁ですが、見慣れない形をした船が係留されています。11月6日に開催されました国際艦艦式に合わせて招待を受けた外国海軍艦艇が横須賀に集結。その前後はフリートウィークと称して艦艇公開、各国海軍の音楽パレードなど盛大なイベントが挙行されました。外国艦艇を見学できるのはまたとない機会、早速見学したいと思いますので、今回もよろしくお願いいたします。心の準備をしないと。さあ、横須賀地方総監部も艦艦式とあって普段は関係者以外立ち入り禁止ですが、この日ばかりはウェルカム。それにしてもなんじゃこの人だかり。うっそ、国際艦艦式の文字がいいですね。てかこれやと一つ船の中に入るだけで精一杯な気がしてならん。20年に一度の国際行事ですので、レアもの見たさのやじ馬が日本全国から集まったかって同じ穴の無地長何のたまっとんのやと、なりますが、そりゃなかなか見ることがないからね。まあしょうがね。荷物検査検温を受けて一番目立つところに鎮座しているのがタイ海軍フミポンアドンウンヤデート。下噛み切りそうな名前やわ。なんでやねん。これ結構新しい船です。フリゲートくらいの大きさですね。流行りのステルス性を考慮した作りになっています。かなり並んでますので、とりあえず外観だけでもダイジェストで見ていかないと閉店時間が厳しい自衛隊、長居させてはくれません。横須賀に到着したのが当時14時過ぎてましたので、テンポよく見ていかな。カナダからも今回は国際艦艦式参加しています。太平洋をはるばる渡ってきてくれてありがとうございます。はるか彼方から駆けつけてくれるのは、普段から海上自衛隊が丁寧な外交努力をしていることに他なりません。バンクーバーとウィニペグというフリゲートが参加しています。国際艦艦式で見えることは、日本の海上防衛に関して国際協力体制の確認と現実を知ることができるまたとない機会です。クソメディアが絶対に報道しない真実がここには存在しました。日本の周辺は大変な脅威にさらされています。ウクライナを攻めている今をときめくロシア、何をしでかすか意味不明な北朝鮮、そして習近平が3期目の国家主席に座り力による台湾統一を明確に出してきた中国、いつ武力衝突が起こってもおかしくはありません。この状態で日本、アメリカだけでは対処できないので、インド、太平洋各国の協力を得てこの脅威に対抗しないといけないのです。そのためには経済的な連携の他にも軍事的な関係構築が必須です。そのために日々共同訓練等を通じて盛んに交流が行われ、信頼関係を構築しています。艦艦式に参加するということは、その信頼関係を一般の方や世界各国にアピールする絶好の機会です。何せ軍艦を動かすには多額の税金が必要で、その経費各国が負担するわけなので、いい信頼関係がなければ日本に訪問してくれないということ。なのでこういった場面で訪問している各国海軍艦艇を眺めると、普段報じられない日本の持つ信頼度の高さが事実として現れているというわけです。ここではインド、ニュージーランド、パキスタン、シンガポール海軍の艦艇が停泊していました。インドは戦闘艦艇、ニュージーランドはなんと3隻も輸送艦と戦闘艦艇、パキスタンは輸送艦、シンガポールも戦闘艦艇を派遣して国際艦艦式を盛り上げてくれています。すごいすごい。インドとパキスタン、この2国決して良好な関係ではありませんが、インド洋を守る重要な国、中東から運ばれる石油を安全に運搬できることは日本の生命線、こことの協力関係は超重要課題。安倍元総理が外交でインド太平洋の各国と連携して中国に対する圧力に連合して対応することを標榜していましたので、今回の両国招待には重要な意味合いがあります。ニュージーランド、カナダはイギリス連邦の一員として太平洋はおろか地球全体でもって対中協力体制を築くことが隠れた意図として読むことができますね。シンガポールはマラッカ海峡という地政学的なチョークポイントをしっかりと民主主義国の陣営に取り込むことでシーレーンの安全を確保していることをアピールする狙いがあるのでしょう。またタイも東南アジアを北上する上で日本のシーレーンの安全を確保する上で大事な信頼関係を持っておかなくてはなりません。
たかが外国艦艇の公開ですが、実に奥の深い思惑があること、決して表には出ないですが、信頼関係構築のため自衛隊が多大な努力を払ってきていることが汲み取れます。日本を貶めたいクソメディアがいくらわけのわかんないことを報じても、各国海軍の艦艇が招待に応じてここ横須賀に集結しているという目の前の事実を前にして否定的なことは言えないですね。各国艦艇の様子を見ていきましょう。パキスタンからは補給艦ナスルという船です。大きな船体に燃料、食料を積んで航海中の船に届けることができる海上の黒猫山と、なんでやねん、結構年月が経過した年季の入ったご様子。原則に窓のある作り、最近の軍艦ではもう見かけないですね。これが証拠です。軍事装備品はその国の経済力を端的に表していますので、結構大変な状況にあるのがパキスタンなのかもしれません。とはいえ、日本の石油資源確保に超重要なペルシャ湾、ヨーロッパとの貿易に超重要なアデン湾の入り口にある国です。わざわざ日本に赴いてくださって感謝です。ありがとうございます。シンガポールからは超近代的なフリゲート艦が来てます。隣のパキスタンとの経済力の違いが装備品に現れてます。徹底的なステルス性を意識した船体の内部には各種ミサイルが装備されている重武装、日本の最上型護衛艦の先を行っているようなシルエットですね。お次はニュージーランド海軍艦艇、3隻派遣されています。南太平洋権益をめぐって中国と対峙しているため、日本、オーストラリアと連合して海洋権益を守りたい意図が感じられます。フリゲート1隻と輸送艦2隻が停泊中。フリゲートのデザインがかっこいいですね。ステルス性はもちろんですが、レーダーの取り付け方が斬新。輸送艦の形状も各国の設計思想が個性を感じさせます。インドからは駆逐艦とフリゲート艦でしょうか、なかなか新しめの形してます。日本の資源を確保するための国際協力関係がしっかりと構築されていることを感じます。さて、どこも人だかりで館内見学受付は終了してました。残念でした。一つだけ、タイ海軍の艦艇フミポンアドン運輸デートだけがまだ受付していましたので、見学しない手はありません。列に並びます。待つこと30分程度で上艦、タイ海軍水兵さんがにこやかにお出迎えしてくれました。さすが微笑みの国、サワディーカー。ヘリ格納庫ではこの船が建造されたプロモーションビデオが上映中。この船は韓国製らしいです。造船進水式の様子が放映されてました。軍艦なのでバリアフリーなんて言葉が遥か宇宙の彼方にあるとしか思えない急な階段と、所狭しと置かれた様々な機材、船の中腹です。ここに対艦ミサイル、魚雷などが集まっている超重要箇所、秘密の塊なのですいませんが全体をぼかしておきます。実際に写真撮影禁止の張り札がたくさんありました。ステルス性が徹底されています。網戸になってますね。武器を使用するとき、発射ハッチを上げたときが一番ステルス性をなくす瞬間なので、それを極限まで抑える工夫なんでしょう。対周定機関砲ですが、これおそらくリモートウェポンシステムかと思われます。自動で照準と射撃を行いますので、乗員の安全性が向上しています。こちらは対空高性能機関砲、お決まりのシウス。艦艇公開はここまで。帰り道に着きますが、階段がとにかく急、滑って落ちないように気をつけなければなりません。軍艦の中って白色が多いんですが、清潔感を出すためではなく、白色にしてると照明器具が少なくても明るくなるためです。へー、頭ぶつけないように注意書きがあるほど。ぶつける人続出なんでしょうね。ははってこれフリやないからね。フリじゃないよ。もうええわ。なんと冷水機、結構思いやりのある優れものやん。おお。そして館内にはほのかにタイらしいココナッツを効かせたタイカレーの香りが漂ってました。今晩のご飯はカレーかいな。軍艦の中は外国でしたね。ほんとタイそのもの。へえ。日本の護衛艦の中やとやっぱ味噌汁の出汁の香りが広がるんやろかね。知らんけど。なんでやねん。乗組員さんが倉庫から段ボール箱、食品みたいやけど何出してきてんやろな。これん、
と甲板に出てみると、おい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 、ちょっと待って、対海軍さんダメっしょ。即席売店開いて商売しちゃあかんやろ。しかも日本人が興味引きそうなタイのビールにメコンウイスキー、酒売ってええんか。あかん、カップラーメンあんたらの非常食ちゃうん。ってコカ・コーラは世界共通の味やから、タイ産コーラって味変わるんかいな。知らないですよ。超絶商魂たくましい、小銭稼いで何すんのかって、そっちの方が興味あるわ。こんなの聞いてないよ。まあ軍艦の艦内は外国なんで何してもええんやろけど、ほんまにねおもろすぎました。しっかりとオチをつけてくれたタイ海軍さんのサービス精神に楽しませていただきまして、ありがとうございました。さて横須賀の艦艇航海終了に近づいてきました。とても楽しく非日常を味わえたことがとても有意義な時間でした。そして近隣のインターナショナルスクールの学生さんも見学に訪れていました。その国の海軍というのがどの国にとっても重要かつ敬意を払われている存在であることを知ったひととき、この動画で何かしら感じて今の日本の状況を考えていただければ幸いです。今回の動画はここまで。最後までご視聴ありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。